you like to drive around and talk about the latest happenings, this is the channel you need. So subscribe and follow Carmentary. イエーイ、皆さんようこそ。ダイハツウェイク最後のカルメテリーです。明日朝10時、新しい車が納車になります。この5年間お世話になったウェイクを下取りに出して、トヨタのハイエース、ワイドミッドルーフ1ナンバーの貨物車に変わります。それはそれで楽しみですが、このウェイクの中でのカルメンテリー、非常に楽しい。もう60回以上やっております。なんとか、ハイエースでもできるようにカメラのポジションを考えてやりたいと思います。とりあえずでも今日は最後のこのウェイクのカルメンテリーを最後までお付き合いください。今日のトピックはですね、結構、過激的な話でございます。最近聞いたニュース、僕もびっくりしました。でゆっくり考えて、これっていいのか悪いのか、どういうことなのかってちょっと自分の中でなかなか結果がまだ出てません。話聞いてください。スノーボーダーやスキーやニセコ方面に行く人に関してのニュースです。ルールが発表になりました。来シーズン、だから2020-2021、次のシーズンからニセコエリアの、ゲート外、ゲート全部で10個だっけ、ニセコユナイテッドと、まあ、花園とニセコモイワ含めて、サイドカントリーにアクセスするためのゲート出る人はヘルメット被らないと入れません。出れません？出るのか入るのか、どっち言うの？ゲートは。ゲートから出るっていうことなのかな？今までは、まあ、ビーコン、ゾンデ、スコップ、まあ、そのアバランチギアって言われてる、グッズは、持って出るようにっていうふうに言われてます。これも完全にチェックっていうのは特にないね。で、ゲートによっては、ビーコンチェッカーっていうもの、このビーコンの電源がちゃんと入って反応してるかどうかの、ビーコンチェッカーがついてるゲートあります。僕がよく出るのはニセコモイワのゲート6、クワッドリフト降りてすぐのところにゲートがあって、そこ行くとね、通るときにピピピピみたいになって、緑の丸なったら OK、 バツなったらビーコンは入ってねえよみたいな。でまあそれでもね、ズルしたりしてビーコンつけないで行く人もいます。見たことあります。まあそういうことはあるね。人間はパーフェクトじゃありません。でもヘルメットっていうのは絶対被ってねっていう話は今までなかったです。それがなんと来年決定、全員ゲート出る人はヘルメット被ってないと出れません。で、今年、そのパート1として、そのスタート止まったな、今。ガイドの方が、ゲート外、ゲートから出るときは、今年から全員被ってないとダメ。で、もう、ガイドの皆さん、今シーズンもスタートしてて、ゲートがまだ全然オープンしてないんだけど、もう、被ってるらしいですね。もうすでにゲレンデないも被ってるんじゃないかな。もうどうせ被るなら最初から被んないとダメだよね。バックパックにヘルメット入れてコースで滑って、よしゲート出るぞって言って出して被るっていうのはちょっと想像つかないかな。さあどうでしょうか、このルール。これはみんな賛成するのか、それともいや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 、何言ってんですかと。それは俺の自由だ。俺はヘルメットなんかいらんわ。
という人も絶対いると思う。僕はちなみにヘルメット被らない派なんですよね。なんか基本的にまあカメラマンでカメラをこう顔につけるこの動作がもう一日何百回やるみたいな。でそのたんびにこうヘルメット出っ張ってるからね、当たるんだよね。ガンって見えないみたいな。ヘルメットも絶対邪魔になるんですよ。ゴーグル上げなきゃいけないでしょ。ヘルメット、まあ帽子ならパッと上げれるけど、ヘルメットこう遠いし、でかいし、みたいな。滑るし。もうとにかく今までヘルメット被って撮影していい思いは一つもなかったですね。それでやっぱ基本的に慣れなくて、まあ普段からヘルメットは全然しない形になっちゃったんですね。一応持って、被ったことある。被ろうと思えば被れる。でもそんな感じ。で、僕的には、ゲート外、まあそのパウダーの中で滑って危ないのは、まあ雪崩の危険性と、木に当たる危険性ですね。それぐらい。人と当たることってバックカントリーでもう想像つかない。どっちかっていうと、僕危ないと思うのはゲレンデない。ゲレンデないはもう非常に怖い。常にもう気が張って。だって、木はね、動かないからね。木に当たるのが怖いっていう人はね、間違ってる。全然間違ってる。木動かないから。木見ないで、間見て。で、避ければ大丈夫なだけ。人の方がよっぽど危ない。どこにどう行くかわからん。ほんとわからない。初心者も上手いやつ、まあ上手いやつで、まあ、大丈夫だけど、でもね、怖い。それで、まあいろいろ考えて、スキー場が、そうやって、まあみんな知ってると思うけど、基本的にじゃあゲート外に出て、事故があって足折れました。誰が助けに来てくれるかって言ったら、パトロールじゃないんだよね。基本的にそういう事故あったら、ゲート外は、もうスキー場の責任はありません。これはもうスキー場が言ってる。そこに関してはもうノータッチなんで、事故があったら、警察とか消防を呼んで、で、まあパトロールと一緒になって、多分、レスキューに行くんだよね。まあ今まで見てるのは、そういうパターンですね。で、支払いが出るんですね。最後、請求が来る。最低10万円。場合によっては100万ぐらいかかる。レスキューポプレーション。まあその人数と時給と、最後レスキューの人みんなおにぎり食べて。そのお金全部払う。大変なんですよ。リフト券とはもう関係ないって感じ。なんだけど、そこ行くためには、ヘルメットは絶対被らないとダメです。って言えるのかなっていう。感じだよね。どっちかというと、ゲレンデない。もうリフト乗る、ゴンドラ乗るときに、全員ヘルメットこれから着用じゃないと、もうリフトには乗せません。むしろリフト券販売しません。はい、ヘルメット見せてください。あ、ありますね。はい、じゃあリフト券どうぞ。みたいな。そういう、感じだったらわかる。でも、ゲレンデない、もうどうせ全員被ってるから、そのままゲートが行ったらもう被ったままだよね。まあそれか逆。ゲレンデないヘルメット絶対。ゲート外はスキー場と関係ないから、ゲート外出てヘルメット脱いだら知らないよ。それ言うんだったらまだなんか俺理解できるけど。なんかすごくね、矛盾してるような気がします。で、まあ、噂によると、じゃあなんで、これは北海道の法律でもなく、これはもうニセコエリアの、まあ、ローカルルールみたいなもんですね。まあ、どうやら、スキー場は、リーダー的存在を、こう、欲しいというか、他のスキー場とか、その業界の中で、まあ、ニセコは最先端なことをやってるね。それが作動協会の飲み会で、こう言われるためなのか、
何なのかよくわからないんだけど、まあそういう話をちょっと聞きました。ニセコはリーダーです、さすがです。ヘルメット着用を決めましたね、このサイドカントリーが流行ってる時代に。さすがポールポジション取りましたね、という感じなのかな。まあそんなんだったらおそらく来年ニセコ、その次はフラノ、ルッス、東北、アッピ、下東、白馬、妙高、新井、もうどんどんババババババッと全国的にヘルメット売りまくり。ということで、もう今日の夜早速ヘルメット会社の株を買いたいと思います。これだね、ヘルメットの株を買った方がいいよ。来年から日本でヘルメットバカ売れ、それかレンタル、ヘルメットのレンタル会社、レンタルサービス、これ作っちゃおうかな。アプリも作っちゃう。もうゲートの前に来て、何ヘルメットないと入れないのか、どうすればいいっちゅうな。あ、こういう便利なあのサービスがありますので、ここタップしたらあのすぐヘルメット届きますので、ワンタップピッ、はい、ヘルメットどうぞ。そんなようなこともちょっと考えました。皆さんどうでしょうか。ぜひこれに関する熱い意見お聞きしたいですね。ヘルメット、ヘルメット、もうニールなんかヘルメット被ってないのはもうバカだーみたいな。この間もそういうコメント来ましたけどね、あの家族と子供たちと滑ってるビデオ最高です、でもお父さんヘルメット買ってくださいよ、ヘルメットは子供のためだけじゃありません、というようなコメントも来ましたね。ありがとうございます、そういうのも嬉しいです。まあ持ってますけどね、あのバーンのヘルメットを持ってるんですけどね、まあもうこうなったらちょっと被る練習をしようかなと思ってます。ちょっと慣れとかないとダメですね。うん、回りました。まあ嫌いじゃないからね、僕も安全に滑りたいから、もうヘルメット慣れて調子のいいヘルメットだったら何も文句言わないで、もう毎日被るよ、普通にゲレンデで滑るとき。もう子供たちに刺してるからね、自分も矛盾してると思ってるよ。子供たちもにも言われたことあるもん、なんでお父さんヘルメットしてないのに、なんでヘルメットしなきゃいけないの。まあそんな感じです。とりあえずバッテリーがそろそろ終わりそうなんで、カルメンテリーウェイクの中での日本語カルメンテリー、これが最後となります。次は新車のハイエースで頑張ってやりたいと思いますんで、登録、ライク、コメント全部ピッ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 よろしくお願いします。あとね、見た？ YouTube のビデオの下に新しいボタンが1個つきました。拍手っていうボタン、アプローズ、拍手ボタンが何かっていうと、これなんか新しい YouTube の機能で、まあこのクリエイターすげえな、こいつにちょっと何か応援したい気持ちのある人がそのボタンをクリックすると、どうやらね200円くらいあの寄付できるんですよ。だからニールにエールを送りたいなと思ったら、そのボタンを押してカード払いでね、多分200円って払える。そしたら拍手が俺のとこに届くわけ。みんなの拍手待ってまーす。あ、やんねえって。あー、頼むよ。拍手を送りたい方お願いします。まあ金払わないでコメントの中で拍手でもいいです。そこら辺は、自由ですからね、ヘルメット法律と違って。自由で行こうぜみんな。 Drive safe. If you like to drive around and talk about the latest happeningsThis is the channel you need, so subscribe and follow Carmentary.